里崎チャンネルドン。こんにちは。さてさて、はい、今日は何話しますか。今日はですね、はい、怪我さえしなければ、うん、絶対侍ジャパンに入れた選手の話。おお、ってことは侍ジャパンに入ってない選手の話。入ってないです、はい、1回も入ったことない。でも絶対いけたでしょうっていう選手、はい、うん、そうですね。だから僕の侍ジャパンっていうのは、はい、オリンピック、WBC でプレミア12、はい、これだけです、はい、このメンバーに選ばれてない選手です。はい、はい、分かりました、はいはい、でも結果さえしなかったら、うん、絶対選ばれてただろうなっていう、へー、っていうぐらいもすごい選手です。はい、はい、でも世間的にはわあすごいってなってないってことですか。でもなってるの、まあ、だから今現役の人3人あ、今現役なんだ。じゃあまだその差10問、10問ありますね。10問あります、はいはい、だから怪我さえしなかったら絶対いけるっていう、はい、お、はいはいはい、あ、引退してる人は1人、はい、あ、じゃあ4人、はい、4人、はい、今回はね、はい、あげたいと思いますけど、じゃあまずね、やっぱ一番目に来るのは、はい、まあ、ロッテの荻野ですね。あ、荻野は本当に、はい、まあ僕が見た中で本当一番足早いんですよ、あいつは。言ってましたもんね、はい、あの盗塁の話言ってたじゃないですか、はい、うん、もう一番足早いんですよ、はい、僕が見た中で、はい、もう1年目の、うんうん、すごいなっていうぐらい。でも、うん、膝の手術したりとか、だから手術何回したんやろな、もう多分5回以上は絶対してるんですよ。そうです、だって毎年してましたもん、手術。いや、だってあれだけその名前も売れてるし、はい、すごくファンとかも多いじゃないですか、うんうん、それなのに規定打席に到達したのが去年初めてだったんですね。そうそう、でベストラインに取って、はい、いや本当もう荻野なんて盗塁をだからもう50個ぐらい盗塁してても全くおかしくない、はい、何年も連続で。だから赤星とか、はい、片岡とか、あとそういうの本田とかと全く劣らないぐらいの成績を出してても不思議じゃないぐらいの選手であることはもう 100% 間違いないんですよ。へー、それのに怪我するから、はい、でも怪我ってね、どうしようもない部分もありますからね。めちゃくちゃ早い、だからそこがもったいなかったっすね。その、何ですか、怪我をする選手、しない選手って何が違うんですかね。まあ僕も手術1、2、3、4回しましたけど。4回もしてるんですか。ああ、はい、手首2回、はい、で膝2回です、うん、あ、ここにあるのは手術なのですか。そうそうそう、だから、99年、2000年って2回肘、はい、手首を手術してるんですよ、骨折して、はい、で2004年に膝の手術して、で最後2014年にも膝の手術したんで、だからもうよく分かんないですけど、はい、本当にどうしたら怪我しないんやっていうのを教えてほしいですね。ないですか、もう分かんない。怪我ってしようと思ってないですからね、はい、でしかも怪我しないように生きてても怪我してるじゃないですか、はい、だってね、こんな例出したらあれですけど、はい、交通事故合わないようにって言って歩い車に乗らないって言って歩いてても車から突っ込んできた事故るじゃないですか。そうですね、そんなこと自転車だってそうですし。そうそうそう、だからそのしたいと思ってしてる人はいないと思うんですよね、うん、はい、でどんなに安全に行動してても自分の責任じゃないところでしたりとかする可能性もあるし、ちょっとしたことでするかもわかんないんで、まあ、なんとも言いようがないですけど。そうですね、荻野は絶対にもう、はい、もう何年も前から日本代表の常連になるぐらいの、はい、選手だったことは間違いないし、まあ、会ったことあってまだ現役なんであれですけど、はい、まだだからオリンピックに向けて今年前半戦、うん、めっちゃ頑張ったらチャンスありますよね、はい、いやそうですよね、だってまだまだできますもんね。そうそう、現役でしかも去年ねベストライン取って、はい、でも荻野さんがね、うん、安い給料で半押しちゃってね。あ、そうで、いくらだって、ね、いくらで佐藤さんだったら文句を言うぐらいの金額。よくそんなんで半押したらっていう。そうなんだよ、とか。いや、本当に。3300万増で、あ、違う、3000万増してますよ、でも。7800万円でサイン。え、でもどうなんですか ?3300 万円増えてますよ、去年から、去年おととしから。いやいや、まあね、もう、FA できたね、はい、宇田選手は1億円以上もらってるわけですか。そうですね。出会った時にベストラインを取ったんですよね、はい、指定打席行ったんですよね、はい、3割打ったんですよね、はい、でそれより低いんですよね。まあそこで見るとな、確かにな。だから、
まあ、僕は年俸の適正額は選手が判を、はい、球団が提示して選手が判を押した額が適正額だと思ってるんで、荻野、はい、はそれで納得したから荻野、うん、の適正額はそれなんですよ、はい、だからこれは偽りのない事実だし、うん、だって球団側は1円でも安く選手を雇いたいんですから、はい、で選手側は1円でも高く給料欲しいわけでしょ、うん、でその中で誰がいくらもらおうと判を押した時点で双方が納得っていうとこにって僕は思うんですよ、うん、だからそれが適正額だと思うんですけど、うん、僕だったら押してるんですけど、ね、はあ、でも難しいですね。 FA した選手って結構やっぱ年俸高くなりがちじゃないですか。まあまあそうですね、マネーゲームになるんでね、うん、そうですね、うん、そういったところでね、そういうところで比べるとね、だからよく押したなと思ってね、うん、偉いぞいい選手じゃないですか球団にとってね。ファンも好きです。偉いぞ。いや、ファンも大好きですよ、選手。でも本当にね、怪我しなかったらね、うん、とっくの昔ね、1億円プレイヤーになってますね。はい、正直。だから、まあ、まだまだ現役だからね、うん、あの2020年も怪我なんでね、頑張ってほしい。はい、本当のね、侍ジャパンをね、はい、勝ち取って今年こそね、1億円もらうよ。そうだ。そうだ。次は1億円でオーバーで最大。1億円ってなんですよ。いいじゃないですね、オーバーだからね。さあ次はですね、はい、2人目うちですね。おお、これもロッテの、はいはい、ロッテのうちも本当、はい、手術マニアだっていうぐらい毎年手術してたんですけど、はい、うちこそあいつ本当手術しなかったら、うん、日本代表のクローザー、うん、ひょっとしたらメジャー生きてると思う。メジャーのクローザー生きてると思う。うちはあ、そんなに日の丸どころかいいんですか。めちゃくちゃいい。でもなんせすぐ怪我する。うん、いやそう、1軍で投げてるイメージはあるけど、うん、ずっといない感じ。そうそう、1軍ではいないよ、ずっといない。もう1年間ずっといない、はい、もう常にあのどっかいたい。しかもそうなんだ。しかも去年でいたっては多分ほぼ1軍いないと思う、うん、てか1回もいないんちゃうかな、はい、え、じゃあ毎年何試合ぐらいなんですか。そんなに。いやいや、あのなんか休みながらちょこちょこ投げてるんですよね。あ、だから使う方も気使うっすよね、怪我しちゃうから。あ、怪我させないようにやらないとっていうんですか。でもめっちゃスライダーはすごいし、球力あるし、うん、そうか、去年が1試合も投げてないんだ。そうです、去年1試合も投げてないんですよ。2017年50試合、2018年は58試合投げてますね、うん、そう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 、うん、でも本当怪我さえなかったら、うん、もうメジャーね、メジャーいい。本当うちはメジャーいけてる、絶対いけてる。何がいいんですか。もう球も速いし、スライダーも切れあるし、縦に落ちる変化球もあるし、ポーッとしてるから、あんまりそんな何も考えてなそうやから、はい、プレッシャーも強いと思うから、はい、ポーッとしてるように見える。あ、でも、なんか顔に出ないような顔してますよね。うん、でも本当、うちはね、日の丸どころが怪我さえなかったら、とっくの昔にメジャーリーガー、俺は慣れてると思う。しかもクローザーで。いやでもその球を受けてる佐藤さんがいるんだから、すごい説得力ありますね。それぐらいすごかったけど、うん、だ持ってるもんよかったけど、はい、すぐ怪我するから。まあ、しょうがないじゃないですか。まあそうだ、だからまあね、そう。でも今日そういうトークだから。そうですね。そう、だからこの、なんかネガティブな話じゃなくて、うん、この選手は、本当はめっちゃすごいんだよっていう。めっちゃすごいっていう、ただ結果かっていうだけで、うん、本当もううちはね、絶対メジャーリーガーでね、はい、あのクローザー、うん、メジャーの球団で 100% いけたから。へえ、今何歳だ、うん、もう結構おっさんだよ。34だもん。34か、うん、でもまだね、まだ、まあでもメジャーはもう無理、うん、だってもう日本でも投げれてないんだよ。そうですね、はい、今年何が無理ですね。うち今年頑張れよ、終わっちゃうぞ、うん、ね、はい。最後にメッセージってなんかね、お決まりな感じで。はい、じゃあ3人目は、はい、3人目はですね、はい、あのオリックスのね、はい、田島投手ですね。あ、田島投手、はい、はいはい、あの左の、はい、だ今年3年目かな、はい、あのめちゃくちゃすごいですから、うん、あのストレートもキレあるし、はい、変化球も、はい、あのスライダーもバリバリ切れてるし、うんうんうん、あのでも怪我しちゃうんですよ。だからあの、ね、今日本代表も左の先発ピッチャーってやっぱ少ないと思うんですよね、はい、だからそうなった時にこの田島選手が怪我なくしっかりできれば、うん、侍ジャパンすぐ入れると思うんですよ。へえ、それぐらい持ってるものはピカイチで素晴らしいです、はい、なんか受けたことないですよね、佐藤さん。受けたことないですけど、はい、そ、映像で見てすごいと思うんで。へえ、映像で見てて どこ見てる、何が違うんですか。感覚じゃあこれはね、素人には分かんないことなんでしょうね。いや本当にだからこの田島投手も、うん、
だから見たいですね、1年間、まあ、多分10勝はね、楽勝できると思うんですよ、はい、だから今年、まあ、昨年もね、3勝4敗、はい、でまあ、10試合しか登板してないんで、そうですね、でも防御率は 3.44 だから、そこそこ抑えれてると思うんですよね、で失点26で、自責点19っていうところで、うん、多分あのエラーとかで失点してるのかなっていうところがあるんで、うまく1年間怪我しなかったら多分10勝できるから、そうなってくるとオリックス、山本、うん、山岡、はい、でそしてこの田島、うん、あとまあ K 鈴木とか、はい、あの他の選手、まあ、先発いますけど、うん、あのこう2人、だから3人で40勝できたらやばいですよね、うん、いやいいですね、でもまあ、うん、15、15、10って考えたら、うん、できない数字じゃないと思うんですよ、はい、だって2018年登板12で6勝してるんで、いや別にずっと勝ってたんですけど、でさ肘の違和感とかで抹消されて、うん、まあ、それっきりだったんですけど、それが年間持てば12勝ぐらいできるってことですかね、うん、そうそうそう、だからまあ、うん、よく言わなくて、まあ、10勝は絶対できるんで、はいはい、そうなってくると、うん、東京五輪ありますね、前半戦うまくいったら、確かに、はい、まだ若いし、そうですね、うん、だからまあオリックスでいうとね、吉田正尚選手も、はい、まあ、いいもの持ってて最初怪我勝ちでしたけど、まあ、怪我しないね、その室伏さんとかの、うん、自主トレとかで毎年強靭なバランスとか筋力とか、はい、あの体力つけて怪我しなく1年間やるともうえげつないじゃないですか、うん、すごいですね、それぐらい大丈夫、怪我しなかったらもう10勝、もうオリックスのね、はい、ひょっとしたら命運を握ってるかも分からない、おー、田島の、はい、1年間怪我なく2人でいえば、はい、オリックスの順位に反映できるぐらいの期待値もあるし、ポテンシャルもあるし、はい、だから今年楽しみですね、あ、そうですね、ああ、だから今年、まあ、最初の方すごいかもしれないですけど、うん、怪我しないようにっていう、まあ、それはオリックスファンの人もね、はい、思ってるかもわかんないですよね、うん、そうですね、田島選手頑張ってください、うん、そうですね、今年2桁すれば優勝もあるかもぞな、頑張れ、怪我しないように、はい、あるかもぞって言うからねまあまあ、通じるでしょ、辻さん、意味わかんないしあるかもぞなさあ、最後はですね、はい、もうこれは引退されてるんですけど、はい、まあ、元中日ドラゴンズ、はい、ドラフト1位、中里選手ですね、中里選手、はい、その辺ちょっと分かんないです、ね、はい、見てください、はい、ちょっと、いや本当に僕は一回一緒に、はい、フレッシュオールスター出たんですよ、はい、で中で初めて見たのが、はい、フレッシュオールスターの時だったんですけど、はい、フレッシュ2001年だったんですかね、うん、フレッシュオールスターに、まあ、僕も選ばれてて、はい、で選抜したんですよ、はい、でまあウエスタンだから2軍で戦わないからあんまり知らなかったんですよね、はい、で見た時にえげつないストレート投げてたんですよ、へー、もうフレッシュオールスターで150キロ計測されてて、はい、すごい、いやこれはすごいなっていうぐらいの、はい、そのフレッシュオールスターの1イニングだけでしたけど、うん、めちゃくちゃの凄さをバシコーンって感じたんですよ、はい、でもその後がですね、はい、不運にもですね、2002年の春キャンプ中に宿舎の階段で転倒しそうになり、とっさに手すりを掴んだ際に脱臼して、はい、肩損傷です、ああ、なんかすごいなんかかわいそうな、はい、ね、で2003年後のトレーニング中にもまた右肩を故障、はい、でも一回復帰していい感じになったんですよね、はいはい、でなったんですけど2007年にバランスボールから落下して左肘骨折する怪我っていうところで、バランスボールで、その、まあ、ちょっとこう不穏的な怪我ですよね、そうですね、転倒しそうになりとかっていう肘やってとか、だから、うん、まあ、もし怪我しなかったらいやすごいことになっただろうなって思った選手、そうなんか登板数のそういう怪我もあってかすごく少ないんですね、そうですね、2006年と2008年に13試合ずつ投げてるみたいなんですけど、13試合ね、はい、はい、だからまあそれがマックスで、マックスですね、だからまああんまりね、そのなんていうんですかね、うん、今までの選手に比べると、はい、何か出してるわけじゃないですけど、うん、でもポテンシャルは2001年のフレッシュオールスターの衝撃度はえげつなかったですね、まあ、ドラ1ですからですね、はい、うん、だからそのストレートだけで抑えれるって言われるぐらいのストレートだから、はい、阪神の藤川球児、うん、波にとは言わないですけどそれに近いぐらいのストレートを投げれてたんで、はい、そういったところでは見たかったですね、うん、その怪我なく活躍するところを、うん、でももし怪我なくいってたら僕は侍ジャパン 100% って言ったと思うんですよ、へー、それぐらいの力あるピ
ピッチャーだったと思うんですね。であの当時ね、落合さんの時のドラゴンズ、強力川上健信さんとか、チェーンとか、はい、矢本桝さんとか、その先発陣、はい、強力でしたけど、その一角に入っててもおかしくないぐらいの能力があったと思うんで、それはちょっと見たかったですね。そうですね、はい、なんか交流はあるんですか？全くないです。あ、ないですか？はい、まあ、メッセージ言ってきますか？そうですね、はい、まあまだね、今プロ野球界にもいるんで、まあ、自分の経験をね生かしてですね、まあ、いろんな これから入ってくる若手選手とかいろんな人とこう自分の経験談をね伝えながら、未来に向けてね、新しい野球界のそのなんていうんですかね、まあ、今コーチじゃないですけど、うん、そういう人間として担っていってもらいたいなと思いますね、うん、なるほど。やっぱり皆さん怪我が多い選手ですけど、うんうん、怪我をした人にしかわからないことあるじゃないですか。ありますよね。だからそういったことをね、うん、後輩たちに伝えていきながらね、はい、役に立てていくこともあると思うんで、まあ、そういったところは期待したいですよね。まあ、でも現役選手今言った中でも3人いますから、これからね、今年もすごい楽しみですね。どうなるかわからない、楽しみですしね、はい、うん、そういったところでは、まあ、まだまだできますから頑張ってほしいですね。はい、はい。